Hello and welcome. Today we are talking to the Navi Brawl Stars roster after their another appearance at the monthly finals. We'll be discussing how the team evolved, the challenges uh, they faced, uh, the current meta, and even their offstage relationships with other teams. So let's get started. はい、えっと、最近は、まあ、みんな、連携もかなり良くなってきていて、まあ、プレー面だと特に、まあ、良くなってきてますので、まあ、調子も尻上がりに上がってきていて、まあ、結果自体も、まあ、直近だと2位。 マ、まあ、スリー決勝戦2を2回とったりだとかして、まあ、かなり調子は上がってきてるんで、まあ、このまままだ結果 LC 級か、まあ、世界大会直通かは分かっていないんですけど、まあ、どちらにしても精一杯頑張りたいなというふうに思いますそうですねまあ最初に比べて連携力が高まってきてるのかなって感じはしますねなんか最初はなんか動きがバラバララでなんか 1人ずつやられちゃうみたいな場面とかもあったんですけど、まあ、最近はなんかもうみんなでいけてるみたいな感じがしますでも、まあ、マンスリーもまあ優勝はできてないんですけど、まあ、2位直近でまあ2位取ったんでまあいい感じなのかなって思いますはいえっとやっぱ2人が言った通り、まり、あ、最初やっぱり、まあ、連携とか、まあ、あと編成とかもあんまりなんかあった編成できてなかったり、まあ、連携もちょっとあんまりできてなかったり、まあ、してたんですけど まあ最近だんだん編成もかなり良くなってきてるし、まあ、連携も、まあ、たまにちょっとミスることあるんですけど結構いい感じになってるんで、まあ、それが結構結果に伴ってるのかなって思いますえっと、まあ、この前のマンスリーで、まあ、リジェクトとは決勝戦で当たったんですけど まあこっちの山がまあめちゃくちゃ強いっていうのもあって、まあ、そこの練習にやっぱ一番力を入れていたっていうのが負けちゃった一番大きな原因なのかなというふうには思います、まあ、ただそれでも決勝戦一応練習はしていたんですけど、まあ、そこまで力を入れれてなくて、まあ、やっぱそこの差が出ちゃったのかなというふうには一番の原因かなと思っております次回はそこを改善してもうちょっと。 頑張っててて優勝目目指したらなと目指ししたたららななとといいけうに思っておりますやっぱそうですね練習なんかその対策での練習時間ですかね相手のトーナメントっていうのが、まあ、結構その今上位のチームっていうのが向こう側の山にいなかったわけですよ。なんで まあフリーだったんですよねリジェクト決勝戦以外はりと。っていうのもあって、まあ、向こうは決勝戦にめちゃくちゃ時間割けたけどもうこっちは地獄の山で全然時間割けなかったっていうのが一番大きな原因かなとは思っているので来月もし当たったらリベンジしたいなというふうに思っております。

してるので、まあ、コーチにコーチはありがたいなって感じですね。えっぱコーチが来てくれたことで、そのなんか、このキャラ行ったら、こういうキャラ来るからきついよみたいな、そういう結構アドバイス、そのピック中のアドバイスとか結構してくれるんで、まあ、そこで割とそのピックミス、編成ミスがあまなくなく

絶対優勝したいなと思ってますなので、まあ、前回も結構もう3つとか練習してたんですけど、まあ、そ来月もまあ同じく3つぐらい練習したいなと思ってます。Uh, the はいえっと、今の環境はやっぱり言っても結構バランスがいいと思っていて、まあ、どのキャラクターに対してもメタがある状態になっているので、まあ、いろんなキャラクターを使えるといったところでのやっぱピックの幅が、まあ、結構広がるのかなというふうに思ってますで最近強いキャラでいうとやっぱりドラゴンだったりだとかがめちゃくちゃ強いなとかあとはチャーリーとかが。 めっちゃ最近の環境では強いいキャラクターかなとううふうに思っています、uh, lately そうですね、まず、今さっきアジャピさんが言ったように、ドラコが今なんか環境的に強いみたいな感じなんですけど、そのドラコに対してチャーリーが強いみたいなそう。だからタンクメタとして使われる場面が多いのかなと思います。 あとバランス調整で、まあ、射程が伸びたっていうのが一番大きいですよね。Actually, so、recently joined えー、そうですね。やっぱ、Sou さんって、もともとバトロワバトロイっていうの、なんか自分たちとやってるあれが、モードが全然違くて、まあ、関わりがマジでなかったんで。 まあこの機会で、まあ、関われてまあいいのかなとは思います。Really、Zeta、right like, uh, of ねまあ、とは、まあ、結構自分ら全員、多分仲いいのかなというふうに、シンプルに、まあ、友達として、まあ、仲がいいのかなというふうに。 思ってますますあプライベートでも普通に自分とか遊びに行ったり、まあ、しているのでゼータメンバーと、まあ、かなりシンプルにただ友達として仲がいいっていう感じだと思います。How does that teams your to っと,ゼータと、まあ、練習っていうか、まあ、スクリームをたくさんするのでお互いの まあ強みだったり弱みっていう部分をお互い知っているので、まあ得意キャラクターだったりだとか、それ戦術だったりとか、まあ結構お互いが知っている状態なので、まあそこも考慮しながらまあ戦わないといけないっていう感じではあるので、まあそこがちょっと戦いづらさはあるのかなと見た感じになってます。o k、okay, a n d the last one for everyone, I think. You've already secured a spot at the LCU. What are your plans moving forward? はいえっと現在 LCQ は確定しているのでまあ、そこで満足はせず残り1回のマンスリーで、まあ、実力が発揮できるようにまあ優勝を目指して頑張って、まあ、なんとか世界大会の直通目指したいなというふうに思っています。でまあ、もし LCQ になっちゃったとしても、まあ、LCQ に全力を注いで、まあ、世界大会頑張ってもぎ取ってこようかなというふうに思っています。 LCQ はもう確定してるんで、もう残り1回のマンスリーを優勝すればまだ直通いけるんで、そう直通でき、もうなんか LCQ ってに日本人がまだ1回も勝ててなくて、なんか相性が悪いかなと思ってるんで、まあ、直通でできればいきたいんで、もう残り1回のマンスリー絶対優勝したいと思ってるし、まあ LCQ 行ったとしても、もう向こうで、 ヨーロッパのチームとか、まあ強いチームといっぱいスクリームして、環境とかもなじめたらなって思ってます、えー、そうですね、やっぱりああのまあ、練習いっぱいしてるチームが勝つと思うので、自、ま、分、あ、たちはやっぱ他のチームよりも一番ちょっと練習して、まあ、次のマンスリー決勝に挑んで、まあ、優勝しようかなと思っております。で、まあ、ちょっともう,う、LCQ も行くつもりないんで、はい。 まあ Thank you for your honest answers. Best of luck in the upcoming tournaments and we hope to see Navi secure a direct qualification for the world finals. And you stay tuned for more updates and don't forget to support Navi team in the upcoming tournaments. See you next time.